今日はこちらの無印でバターチキンカレーを買ってきたので、これをお昼に食べようと思って、このナンを作っていきます。水を 100ml 入れます。サラダ油を小さじ1入れます。はい、そしたらゴムベラで混ぜていきます。はい、そしたら5分手で混ぜていきます。練ってからこれは10分置かせました。